お化けトンネル。いろいろと嫌なことを思い出してきた。地元の山でお化けトンネルって呼ばれている、ものすごく気味の悪いトンネルがある。長さが200メートルくらいで、幅が3メートルくらい。車の対向は不可。トンネルの中には一切照明器具はない。で、兄貴が車の免許を取ったので、そのお化けトンネルをヘッドライトで照らして、中を観察しようという話になった。そこは家から10キロくらい離れていて、しかも山道なので、車以外では滅多に来ない。そして、そのトンネルに到着して、まずは車の中に乗ったまま通過。ごくごく普通のトンネルだったので、今度は俺が降りて、トンネルの中を走ってみようということになった。車は俺と並走。順調に走って、出口まで4分の3くらいまで来たとき、カーンという石がコンクリートに落ちたような音がした。窓を全開で並走していたので、兄貴もその音に気がついた。俺は走るのをやめて、兄貴に、今の音聞いたよな、と確認をした。兄貴は、石が落ちたような音だよな、と聞き返してきたので、そうそう、このトンネルも崩壊寸前でやばいかも。そんなことを話していると、また、カーンという音がした。しかも、前よりも俺たちの近くでその音がしている。さすがに、俺と兄貴は黙ってしまった。すると今度はさらに近く。しかも、さっきよりも近いところで、カーンと。おいおい、とか思っていると、さらに近づいて。カーン。カーン。カーン。と、まるで、人が近づくように、音が鳴り始めた。そこで兄貴は、アクセル全開で逃げていってしまって。置いてけぼりを食らった俺は、死ぬ気で脱出。当然、後ろを見ることなんてできなかった。あんなに規則正しく石が落下するわけもないだろうし、あれは何だったんだろう。着信。昨年の夏、友達とキャンプに行った時のことです。みんなでワイワイ騒いで、夕食も終わり、酒もたらふく飲んで、そろそろ寝ようか、ということになりました。みんなお酒が入っていたので、すぐ就寝しました。何時間かして、気持ちよく寝ていると、ピピピピピピッと、自分の携帯電話が鳴りました。みんなぐっすり寝ていたので、小声でもしもしと言うと、最初相手は無言。もしもし、誰？佐藤さんですか？いや、違いますよ。プツ。間違い電話でした。なんか、疲れ切ったおじさんの声でした。こんな夜中に間違い電話かよ。さあ、寝よ寝よ、
気を取り直して再び眠りにつきました。ピピピピ。また携帯電話が鳴って再び起こされました。もしもし？佐藤さんですか？だから違いますよ。プツ。またあの親父かよ。いい加減にしてもらいたいよな。多少腹が立ちましたが、眠いのですぐ寝ました。しかしその後も何度も同じ間違い電話があって、最後には本当に頭にきて、携帯の電源を切って寝ました。次の日の朝、夕べさ、親父から間違い電話が何回もあって寝れなかったんだよ、と朝食を食べながら愚痴を言いましたが、みんなは、あっそうって感じで取り合ってはくれませんでした。友人との会話の中、今回のキャンプはとても楽しかったので、もう一泊しようということになり、一言家に連絡をしておこうと、携帯電話で電話しました。しかし、電話は通じません。そこは県外だったからです。あれ？県外だよ。ゆうべ間違い電話があんなにかかってきていたのに。お前、寝ぼけてたんじゃないのか？いや、そんなはずないよ。じゃあ着歴見てみようか。着信履歴を見ました。そこには、18日、午前3時、死因、00000000000、そう表示されていました。みんな朝食を取った後、急いで撤収作業を行って、明るいうちに帰りました。湧き水。今から2年前の夏のことです。彼女と二人で美味しい湧き水があるという福島県の A 市に行きました。湧き水というからには結構な山にあったのですが、下まで湧き水が来るようになっていたんです。そこで飲んだんですけど、彼女が原水を飲みたいというので行ってみることになりました。舗装されていない道を車で行きます。ガタンガタンと車は揺れて、大きく伸びた杉林が延々と続きます。日の光は伸びた木々でうっすらとしか当たりません。20分くらい経つと案内板が見えてきました。案内板の矢印は土手の下を指しています。車を降りて獣道を通り土手の下へと降りていきます。すると滝が見えてきました。ゴツゴツした岩に水が叩きつけられ、霧状になって肌に触れ、とても気持ちが良かったです。滝壺の脇には小さい鳥居、大きい岩にはしめ縄がしてありました。夏なのにキンキンと冷えた水を一口飲み、あとはペットボトルに入れて持ち帰ることにしました。帰り道に彼女が一休みしようと言ったので、木々が伐採された跡地に車を入れて休憩しました。そこはちょうど入り組んだ場所で、周りは杉林で覆われています。やはり日は当たらず薄暗い場所でした。
水はまだキンキンに冷えています。水を飲みながら辺りを見回しました。5分、10分ほどした時、ふと彼女が変なことを言ったんです。太鼓、太鼓の音がする。私はまさか聞き間違いだろうと気にもしません。民家や田畑は全くないですし、ここから 4,5 キロは離れています。私は場所が場所なだけに、そういう気になるから聞こえているんだよと彼女に言いました。しかし、太鼓、ほら、太鼓だよ、と彼女がだんだん興奮していくのがわかります。私は窓を開けてエンジンを切りました。耳を澄まします。風に揺れて、ざわざわと音を立てる杉林。遠くから聞こえる滝の音。少々気味が悪いのですが、聞こえませんでした。しかし、だった、聞こえました。聞こえてしまいました。大小の太鼓の音が、遠くから、時には近くから、リズムがあったり崩れたりと様々に。私は滝の音だと思ったのですが、滝の音は別に聞こえています。太鼓の音に気を取られて気がつかなかったのですが、あたりの木々が異様にざわつき始めました。しかもこの場所だけです。すると、早く出ようよ、と彼女がせかし出しました。急いで車を走らせました。もう舗装されていない道を速度をどんどん上げて帰りました。山を降りて落ち着こうとファミレスに。ちょっと長く休憩をとって車へと戻りました。車内は夏ですから40度以上にはなっていたでしょうか。それなのに、汲んだ湧き水はまだキンキンに冷えています。なぜでしょうか。